僕も許された恋じゃないから、
ぜひね、皆さん時間あれば、短いステージかと思いますが、路上ライブしていこうと思いますので、ぜひね、鈴木翔太と申します。登ると、上昇の章に太いという字で翔太で出ますので、ぜひね、鈴木翔太で SNS チェックしてみてください。一曲入れてください。じゃあ、うろこ歌います
どこの距離君にまつわってる僕は捨てて泳いでゆく君のもとへ君のもとへそれでいいはずなんだ鱗という曲でした、ね、拍手ありがとうございます。次ね、あのお時間あればあのちょっとだけでもあの短いせいですがあの路上ライブをやっていこうと思いますのであの聞いていってみてください。あの鈴木翔太と申します。ぜひねあの SNS をチェックしてみてください。よろしくお願いします。じゃあねあのはい、お次はね、じゃあゆずさんの、あの栄光の架け橋、皆さん知ってますか？知ってる人？あ、みんな知ってる、知ってる、知ってる、知ってる。あの、ぜひね、あの知ってる方、あの前にね、誓ってもらってもいいので、あのぜひあの聞いてってもらえると嬉しいです。じゃあ、栄光の架け橋聞いてください。目立つ全てが嫌になって
した涙ありがとうございます。皆さん、いい拍手です。ありがとうございます。じゃあね、はい、サビをね、そのもう一回だけちょっと歌います。出身の、 鈴木翔太と申します。ぜひね、皆さんお時間あれば全然前にね寄ってもらってもいいので、皆さん通路の邪魔にならないようにね、誓ってもらって、ぜひ聞いてみてください。よろしくお願いします。ちょっとでもね、興味持ってられたら、SNS もね、鈴木翔太で、上昇の翔、登るという字に太いね、鈴木翔太が出ますので、ぜひチェックしてみてください。
全然、はい。はい、何がいいさ、何がソラヒバリ30とかあるんですけど、あまりわかんない。売れますよね。売れますね。めちゃくちゃ人気出るよね。いやあ、ほなその柑橘系の代表か。テストテスト。皆さん聞こえますか。本日は晴天なり。聞こえます。いやちょっとせっかくだこう来たからな、うん、歌おうか。ほんまに歌ったことないから、カラオケで最近ちょっと生演奏や。鈴木さん、こんな箱の上に乗って、大丈夫。めっちゃ緊張するやん、そら緊張するわ。
夢ならばどれほど良かったでしょう。未だにあなたのことを夢に見る。忘れたものを取りに帰る夜、古びた思い出の誇りを払う。もう一回最初からいきます。もう一回最初からいきます。すいません、いろいろなたくさん来てはる、来てはりますね。ちょっともう一回いきますわ。カラオケやったら歌詞出ますやん。歌詞ないからもう全然分からへんようになってしまって、歌詞が止まって、すいません。今ちょっとお待ちください。ものすごい、どうしたらええねんこれ。どうしよう、何か弾いてて、何か弾いてて。夢ならばどれほど良かったでしょう。未だにあなたのことを夢に見る。忘れたものを取りに帰るよ。古びた思い出の誇りを払う。戻らない幸せがあることを最後にあなたが教えてくれた。言えずに隠してた暗い過去を
これ以上傷つくことなどありはしないと分かっている。あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、そのすべてを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。苦いレモンの匂い、雨が降りやむまでは帰れない。今でもあなたは私の光。あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、そのすべてを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。苦いレモンの匂い、雨が降り止むまでは帰れない。切り分けた果実の片方のように、今でもあなたは私の光。どうでした？私いけてます？皆さんどうでした？あの赤いお帽子の方どうでした？最高です。いや最高、よかった、よかった、嬉しいわ、ありがとうございます。あの何回募集の方、すいません、こちらから、今日は何しに来られたんですか？鈴木さんの歌を聞きに来ました。来てんな、えらい飛び入りしたな、そやけど、なんかこんだけ集まってきた気持ちいいやん、もう一曲いいですか？あの、ほんまほんまかいな。あのサングラスのお兄さん、お姉さん、はいはい、佐村さんのお姉さん、どうですか？目の前、いかがでしたか？大丈夫ですか？はい。ちょっとあの歌を歌ってるもんなんですけどね。ありがとうございます。ありがとう、もうな、ちょっともう一曲、じゃあちょっと歌わせてもらっていいですか？ありがとうございます。なら鈴木さんお願いします。あの鬼退治のあの歌あるやんか、鬼退治のやつ、鬼退治、鬼退治のあのアニメなんやった、漫画か何なんていうやつ、鬼退治のやつ教えて。鬼滅やつ、鬼滅、鬼滅、ほんまにもう分かれば合ってる、鬼滅、炎か、炎やな、炎歌おう、合ってる、炎やけど合ってる、炎、ホームラン言うの、炎って書いてホームランって言うの、こんなおばちゃん長いこと生きてきて知らんかったわ、ほんまありがとうね。ホームラン聞きたい人いますか？ありがとうございます。ちょっと盛り上がってるから行こうか。手拍子もよろしくお願いします。はい、さようなら、ありがとう、声の限り、悲しみよりもっと大事なこと、
去りゆく背中に伝えたくて、ぬくもりと痛みに間に合うようにこのまま続くと思っていた。僕らの明日を描いていた。呼び合っていた光がまだ胸の奥に熱いのに、僕たちは燃え盛る旅の途中で出会い、手を取りそして話した未来のために、夢が一つ叶うたび僕は君を思うだろう、強くなりたいと願い泣いた。決意を花向けに、手を伸ばし抱き留めた激しい光の束、輝いて消えてった未来のために、託された幸せと約束を超えてゆく、振り返らずに進むから、前だけ向いて叫ぶから、皆さん、コブラいかがでしたか。どうでした、よかった、最高。まコブラ知ってました。まありがとうございます。いや、あのね、子供たちみんなどうだった、コブラよかった、あっていただいてくれてるよ、デビューしてくれ、ありがとう、ありがとうございます。嬉しい、ありがとうございます。お先からね、嬉しいな、はい、そうですか、いかがでしたか、あの歌ってきてんねんけど、あのどうですか、ものすごく歌手みたいに良かったですか、はい、ありがとう。後ろのあのお姉ちゃんたちもどうでした、良かった、ありがとうございます。もうかなりのお客さんがもう手拍子やら拍手やらで、こんなにたくさん集まって、鈴木さんいつもこれだけたくさん集まってくれてんの、集まってないの、あかんやん、あの真正面に真ん中にお座りの、はい、先ほどお聞きしましたけど、はい、どうだった、僕5歳の僕ね、ありがとうね、そう、もうね、嬉しいな。テーブル座ってはるお客様いかがですか、よかったですか、本当にありがとうございます、もう嬉しいです。いや、もうホームラン知ってたの、ホームラン、ホームラン違うよ、ホームランやね、分かってるな、分かってますよね、ね、嬉しいですね。あの今日聞いていただいてすごいいい記念と思い出になったかな、本当にもうありがたいね、鈴木さん、鈴木さんもすごい本当にあのギター の, あのメロディーをね一生懸命あのやってくれてありがとうございました。あの実はね、あのこう見えて私ね、あの実は歌を歌ってるんですよ、でちょっとだけね、はい、ちょっとだけ歌ってるんですけど、あのちょっと歌わせてもらいます。
もしかしたらこの歌知ってるかも分かれへんな。はい、ちょっとだけあのそんなヒットとかそんなにないですよ。歌います。舐めたらあかん、舐めたらあかん、人生舐めずにこれ舐めて。ありがとうございました。天童よしみでした。嬉しい、ありがとうございます。実はあの実は TBS のモニタリングの番組でございます。今日はものすごい皆さんに大変装したんですけど、なんと嵐にフォルムが見えてたかもしれませんが、あでも本当に皆さんの優しくて親切にお答えしていただいてありがとうございました。天童よしみでした。ありがとうございます。ありがとうございます。すぐ分かりました。天童よしみってすぐ分かりました。あ、ほんまにすぐ分かった。ありがとうございます。お母さんも分かった。あ、ほんとね、すごい嬉しいな。ありがとうございます。舐めたらあかんっていうのはあの子供さんは知ってますか。はい、ね、ありがたいね。いや本当にありがとうございました。たくさんの皆様にお集まりいただいて超盛り上がりました。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。改めまして TBS のモニタリングで撮影させていただきました。で、皆様一人一人の表情をカメラで撮っております。これを放送させていただきたいと思っております。ただ、放送するには一人一人の企画書が必要で、この後ちょっとお時間残っていただいて一筆いただけたらと思ってます。で、特に赤い柱の内側にいる方々はほぼほぼ映っていると思われますので絶対に残っててください。ですぐにスタッフが駆け寄って許諾書を渡しますので、一グループ1枚書いていただけたらと思ってます。じゃあスタッフさん入りましょうか。なので皆さんちょっと残ってていただけたらと思います。すいません、アンケートアンケートというか許諾書を配りますので、スタッフさん配りましょうか。許諾書を皆さん少々お待ちください。すぐお渡しします。